意外すぎると釘を持つ動物ベスト5。第5位カワウソ。通称石ころ名人。カワウソはお気に入りの石を持ち歩き、くるくる回して遊びます。第4位ヤギ。通称ヨガポーズ。崖だもへっちゃら。ヤギのバランス感覚は黒級。第3位ハシビロコウ。特技は無表情芸。ほぼ置物。相手を威圧するために何十分も微動だにしません。第2位カンガルー。カンガルーといえば腕っぷし。腕の筋肉がボディビルダー並み。本気で戦うとめっちゃ強い。第1位カモノハシ。通称詰め込みすぎ動物。哺乳類なのに卵を産み、毒も持つ。何でも森よ。動物の世界はまだまだ不思議だらけ。あなたの推し動物は